ご存知、橋本です。先ほどですね、ここにいる子牛が生まれました。で、この牛も哺乳を開始いたしますん で今日は哺乳のやり方ね、まあ、ちょっと自己流なんですけども見て参考にしていただければと思います。今ですね、こう立ってフラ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 歩いている状態なんですけども、やっぱね、初乳を飲ませるってなるとこういう風に歩き始めてからの方がいいです。なかなか立たないからって寝たまんま飲ましたりするとやっぱどうしてもね、素人がやったり慣れない人がやったりすると気管で、食道じゃなくて気管に入ってしまって、そこから誤嚥性肺炎っていうねものになってしまったりするんで気をつけましょう。で、大体立ってから、こんな感じに立って歩き回るようになると、ね、こうやって、人が近づいたりするとこうミルクを探すような、ね、素振りを見せます。顔をちょっと上の方に、ね、こういうフードをだったりを探しながら、ミルクを探すような仕草を見せるようになります。こうなれば、ね、結構簡単に飲んでくれるんで、早速ミルクの方やっていきたいと思います。はい、ミルクの方ね作ってまいりました。で、ミルクの方には、この前、ミルクの時間だよっていう動画でご紹介したんですけども、メイハート初乳製剤ですね、とあとカースサポートセリムっていうものを、混ぜ込んで、うちでは初乳の代わりに給与しております。早速ね飲ませていきましょう。お腹減ったね。はい、ほい、よーし。で、口元で寄せてあげて。はい、もう早い、上手。伸びたかったね、おいしいね。で、若干ね、こう離してあげながらちゃんとミルクを吸えてるかとか、あとはミルクやるときね、こうやって鳴らしながらやってあげると、次回やるときに、この哺乳瓶を持ってきたっていうのがね、こっちで理解してくれるんでね、今後楽になります。あ、上手上手上手。あ、上手だわこの子。うん、すごい勢いねえ、これだけ吸ってくれるとね、文句ないですよ。ということで、本当はね、これ2リッター作ってきました。なんでこんな多くやるかっていうと、やっぱね、最初の胃袋の容量ってを決めるのも、ミルクを飲める容量を決めるっていうのも、あの、この最初の初乳を飲んだ時の量に比例するっていうことも言われてね、言われてたりするんで、うちではね、満足するぐらい飲ませたりする。伸ばします。生まれた時ってやっぱその臓器とかもシュッてこう収縮してたりするんで、ミルクやってて子牛のそばでこうミルクやってたりすると、あのポコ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 ってこう、あの、広がってくる音が聞こえるんですね。まあ、それもやっぱ牛飼いやってて、気づくことだったりするんで、まあね、もう元気お腹いっぱいでね、初めて見る世界に、興味津々ですね。あとは多分もう少ししたらゆっくり寝てくれると思うんで、ね、ミルクもいっぱい飲んだし元気に育ってほしいと思います。ということで今回は初乳のやり方でした。ありがとうございました。